こんにちは。今日お腹ポッコリの人のための膣マッサージの仕方シェアしたいと思います。やってください。簡単です。お腹ポッコリ気になりません？なんかあれむくみなんですね。で、脂肪って思ってるかもしれないですけど、お腹ちっちゃくなります。膣マッサージでびっくりしますよね。私もやるたびに毎回あのお腹がね、あの瞑想して目を開けるともう3分5分後にはお腹がちっちゃくコンパクトになってるので、筋トレも正直やらなくなりました。あんまり、はい、必要な本当骨盤を締めるぐらいの筋トレしかやらなくって、空回りはなくなりました。で、お腹の、むくみですね、こちらの老廃物が溜まっているもう一つ大きな要因、わかりますか？皆さんこのチャンネル見てる方、あの分かりそうな方も多そうですけども、内臓下垂です。はい、子宮も含めてですね。で、膣の距離っていうのもだんだんこう狭まってきます。9センチぐらいあるんですけど、それが重力で下に下がってくる。で、それは自然なことだそうです。私もフランスの産婦人科医さんに聞いてきましたが、膣口が非常に下に下がって、触れられるぐらいに下がってくるっていうのは重力なのもあるので、別におかしいことじゃない、重力の中で生活する中で自然なことではあると。ただケアをしていけば正しい位置に臓器が、全部の内臓もそうですよね。内臓下垂という言葉があるぐらいですから。で、どうすりゃいいのか、でいろんな、まあ、年齢だからもうしょうがない、無理しないようにって言われたこともあると思いますが、私諦めたくないね。そうですよね。なので膣の中に、この場合はですね、ワンド、指ではちょっと届かないと思いました。はい、かなり下垂しちゃってる方はちょっと下位置刺激してもいいかもしれませんが、手が疲れる、何せ骨折するんじゃないかっていうぐらい結構きついです。中がゴムみたいになってますから、膣って。で、ワンドを入れて奥にできるだけ入れてください。で、それだけでも十分ですが、慣れてる方、できそうだなっていう方はやってください。ワンドで優しく愛を込めて、自分が扱われたいように奥の方をトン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 と、右と左センターと、怖がらずに大丈夫、安心してトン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 とやると、内側に反射神経通ってますので、一気に内臓たちが気づいてくれて正しい位置にシュッと戻ります。つまりあなたがあなたを自分で上げちゃった、波動を自分で上げちゃったっていうことになっちゃいます。なので一気に現実も変化しますし、自分の選択、自分が身につけるものとか雰囲気も大きく変わります。よくセックスしたらすごく女の人も男の人も若々しくなるって言いますが、それだけじゃありません、このマッサージするだけでも十分同じ、もしくはそれ以上の効果があります。なぜかっていうと、自分に任せられるし、他人任せじゃないからですね。で、私はセックスしてるから別に大丈夫、使ってるし大丈夫だもんっていう方、あと、十分にマスターベーションもしてるしいいもんっていう方も、お腹別に私太ってないし痩せてるし、むしろ太りたいぐらいだしっていう方も、ぜひこの内臓下垂、上にね、重力の中で生きてる以上はどうしてもアップダウンしてますので、やってみてください。より運が良くなります。はい、本当に体もホカホカしますし、私も今日暑いです。このニット着てますけど、いつもこう腕まくりして、下はもうこれあの春物のスカート履いてます。ソックスも履いてますけど、はいです。超簡単ですよね。私もヨニエッグは使っていましたけれども、ずっと中に入れててお腹痛くなったりとかもあるんですね。細菌とかその中とか穴が開いてたりするので、それはまあちょっと別として、はい、まあ、あの批判はしないで好きにやっていただきたいんですけれども、やっぱり簡単、早い、すぐに元気になる、で次につながる、これ私の一番好みのセッションというか私のスタイルなんですよ。なので、バンド何でもいいです。もう、はい、自分で合うもの買って選んで、そう、手だとちょっとこれ大変だよっていうことを、できるだけ奥の方にグイッとしまい込むみたいな感じ、ギュッとしまい込むみたいな感じで優しくですけどね、押し上げる、もう自分で自分の波動を直接上げちゃう、そうすると血流がブワーって、いくんです。そのこの場合は今日はもうこのターゲット、お腹がグイッと
こういうふうにパンパンにカエルさんみたいに広がりがちですよね。老廃物とか脂肪もあるとは思いますけど、多分脂肪の間に老廃物がたくさん溜まってそういうふうになるのですね。なのでまあ若い人でも大概老廃物です。脂肪じゃないんです。だから小さくなるんです、すぐに。そうだからマッサージすると膣マッサージとお腹もちっちゃくなるよってこと、足だけじゃないんですね、他の頭とかもちっちゃくなるんですけど、やった直後もうびっくりするぐらいお腹が同じお腹かなっていうぐらいちっちゃくなります。そう、肉体っていろんな変化を持つ可能性も秘めてるんですね。面白いですよね。そう、ぜひやってみてください。奥の方に入れて優しくギューギューっと入れ込む感じ、そう、格納する感じ、そう、自分という社の中にちゃんと神様がおーいお参りしてくれよって外に出ていきそうになってるのを、ちゃんとした場所にどうぞどうぞこの中で安心していてくださいねみたいな感じ、そう、それで私がいつもケアして、あ、敬いますよ、愛しますよ、ありがとうございます、そんな感じでできたらもう完璧です。恐れるものは何もないです。もう悟りの境地ですね。はい、ぜひやってみてください。それではまた。